ネイバーズでリーダーをやってます。請負事業のところで、エンドユーザー様のですね、IT に対するお困りごとを解決するようなお仕事をしています。お客様はですね、やっぱりどうしても IT に疎い方、よくわかんない方がお客様になってきますので、そういった方にわかりやすく、どういうことをしてほしいのかな、どういうことがしたいのかなっていうのを聞くのを一番業務中に大変だと思ってます。やっぱ実際にシステムを入れて、お客様の楽になったみたいなことですかね。例えば、自動化ツールとかを作ってるんですけど、自動化ツールを実行している間、お客様がトイレに行く時間が増えたとか、コーヒーに買いに行く時間が増えたとか、そういった声でもすごく嬉しいと感じます。はい、今コンサル業務みたいなことをしてるんですけど、それをちゃんと部署として設立をして、プラスですね、やっぱセキュリティが自分がずっとやりたいって思ってて、この業界に挑戦したっていうのもありますので、セキュリティの部署を作って、それが会社の花形となるような会社にしていきたいと思ってます。